教師なし学習っていうのは、そういう正解ラベルのないデータだけを AI に渡して、このデータに隠れてるパターンとか構造を君自身で見つけてごらんってやらせる技術のことなのだ。正解がないアーシの SNS のタイムラインみたいなもんすか。別にこれは好きこれは嫌いって正解を教えてないのに。のだ。教師なし学習っていうのは、そういう正解ラベルのないデータだけを AI に渡して、このデータに隠れてるパターンとか構造